いや、マジで全然出やしねえんだもん。何が欲しいですか、今日の荷物。いや、今日行こう。いや、行かなくていいんだったら行かないっすね。冷食？え、本当欲しいんですか、荷物。欲しいんだ。あ、五分五分？あ、そんな気持ちならね、俺たちの足はね、そんな安くないんだよね。じゃ、ちょっと冷食見て、なんか本当に欲しい感じだったら行くし、もし、いらない感じだったらじゃあ。はい。梅雨になって雨が降ってます。やりますか。今日の荷物は50キロ。大清水から一ノ瀬までここまで車で来て、で一ノ瀬から尾瀬沼へ今日は50キロ。ボッカです。荷物作ってきます。梅雨だからね、仕方ないね。頑張りますか。
鳥の声と俺の足音と雨が落ちる音しかないね。音のソノリティ。岩清水ポイント、いつもね俺はここで休憩してこの水を飲んでます。岩清水、ここから大瀬沼まで 2.1 キロ、コースタイム55分。まあそんなかかんないけどね、俺たちは。で、今日みたいな雨、まあこれからはちょっと梅雨入りするから、今週も天気がずっと雨予報だから、ちょっとね大変だけど、牧歌さんたちは荷物、まあ少しねこうやって濡れちゃってるけどね、荷物を、まあ、濡らさないように軽トラのシートカバー、荷台に乗せるシートカバーでみんな荷物をこういう風に覆っています。まあこれをかけてるシーンとかの動画は前々回の動画とかにあると思うんですけど、こういう風にしてね、あとはカッパ着て、でこの自分の、これ自分の私物が入ってる着替えとか、着替えとかそういうものもねこのシートでね覆えるし、で歩く時にここら辺に頭来るんだけど、ちょっとねこう傘になってるから頭とかも濡れないようになってます。まあ風が吹いたらね濡れちゃうんだけど、でもすごいこんな感じでね、雨は普通に調子よくしょえますね。まあここで休憩してからこの先の十二曲がりまで頑張っていきます。で今岩清水で休憩してるんだけど、今人も来ないからこうやって自撮りができてる。人が来たらねこんな恥ずかしくてできないけど、なんで俺が牧歌を始めたかっていうと、まあ牧歌さんって今あの今年新しい人が2人入って、で今までは5人いたから足して7人、今は牧歌7人になったんだけど、まあこの7人っていう人数は結構多めです。でその中で自分が唯一地元群馬県片品村っていうところ地元の牧歌なんだけど、もともとはね俺のおじいちゃんが山の花のエリアの山小屋の専属の牧歌をだいたいね40歳手前くらいから70歳手前くらいまで、まあ、約30年間くらい牧歌っていうのをやっていて、でまあ牧歌っていうのはね小さい頃から知っていたんだよね。でまさか自分がやるとは思わなかったけど、でもそのおじいちゃんがやってるからっていうのとはまた別で、まあ自分は冬スノーボードをやっているんだけど、そのスノーボードをこうこれからずっとやっていきたいって思ったきっかけって、志仏さんのバックカントリーをやったことがきっかけだったんだよね。でその志仏さんに初めて連れて行ってくれた人が自分のスノーボードの先輩でもあるんだけど、その人が当時牧歌っていうのをやっていて、でその人とね一緒にお風呂入ることがあったんだよ、たまたま。でその時にお風呂入った時にその人の足を見たら、もうねティラノサウルスっていう感じの足をしてて、もうこの
ここがティラノサウルスの足来てて、なんすかこの足ってなって、で何やってるのかとかって聞いた時に、まあ牧歌やってて、でその時はちょうどガイドにね、ガイドの勉強もしながら、これからはガイドやっていきたい、バックカントリースノーボードでもいうガイドやっていきたいからっていうのでガイドの勉強もしてたんだけど、まあメインは牧歌やってて、で牧歌さんやってればこのティラノサウルスの足になるのかって思って、で俺も牧歌がやりたい、俺もスノーボード山を思いっきりいろいろ滑りたいってなったから、足腰強い足を作るんだっていうので牧歌を始めました。まあそれでね、始める上でやっぱりどんな感じかとかっていうのが分からなかったから、そのおじいちゃんがやってたから、おじいちゃんに牧歌やりたいんだけど、あの醤油はしごの作り方とか教えてくんねえかいなんて言って、初めそんな話をした時に、おじいちゃんは牧歌の大変さっていうのをやっぱり自分でやってるから分かるから、そんな大変な辛い仕事を孫になんかやらせてあげられないっていうことでめちゃめちゃ反対されました。俺はめちゃめちゃ反対されたんだけど、でも俺はどうしてもあのティラノサウルスの足が欲しいっていうことで、めちゃめちゃ説得して、で牧歌始めて、まあ初めはね、足首だったり肩だったり腰だったりっていうのをね、こう痛くなったりして辛い時期もあったんだけど、まあ 歩き方とか勉強したり、体の疲労回復のことを勉強したりとかして試してっていうのをまあ繰り返して、今7年目になるんだけど、まあまだまだ先輩に比べたらまだまだなんだけど、でも自分の中ではこうやっていければ牧歌さんを続けることができるなっていうのがあるので今続けています。まあ始めた動機っていうのはこんな感じです。12曲がりの11曲がり目くらいまで来ました。もうこれ登っちゃえばね、あとはゆるい登り三平峠に行って、でそっから下りだから、なんかここまで来るとなんか気持ちが切れるよね。切れちゃダメだけど。12曲がり終わったんだけど、まだこの木切ってないわ。切れって言ったんだけど、なんかだんだん下がってきてる気がするんだよね。これもう次はマジでこれしょうがないからね。これマジで無理じゃね。一回座る。この木マジで牧歌さんは通れませんよ。よろしくお願いします。
ここもまだ切ってね。全然仕事しねえな。頼むで。こんな渡れないって。5分くらいこの前はね、絡み合って戦ったからね。でもなんかここはいけんじゃない？あれ？簡単に行けました。でもダメ、切んないと。三平です。三平です。ここでもしっかり休憩していきましょう。さっきお客さんが、あの三平峠って昔トイレがなかったですかなんて聞いたけど、俺が知ってる限りだと三平峠にトイレはなかったんですけど、トイレってあったんでしょうか。知ってる方はコメントください。なんかね、もしこの動画とか以前の動画とかを見てなんか疑問があったり、ボッカさんに聞いてみたいなっていうことがあったりとかすれば、コメント欄にぜひ何でもコメントください。できる限り返信もしたいと思ってますし、なんか例えばだけど、荷物の作り方をもうちょっと詳しく教えてくださいだったら、それをもう専門で詳しく動画を作ろうと思ってるし、あとは歩き方のコツを教えてくださいだったら、歩き方でもうハウトゥーっていう感じで動画を作るんで、自分たちもね、どんなことが一番なんだろうな、知りたいのかとか、やっぱりやってて当たり前のことになってるとね、あんま分かんないんで、もし気になる方がいたら、コメントどしどしください。お願いします。三平峠からお手前の左道、まだこんだけ雪があります。ここはシャドウが結構強いところなので、気をつけていらしてください。結構ここで転んでる人もね、何人か見てますので、実際にやっぱ転ぶとね、テンションも下がるし、もしかしたらね、骨折するなんていう人もね、出てくるかもしれないから、本当絶景ポイントまでのね、道のりはこういう風に山あり谷ありな感じなんで、でも慌てずゆっくり確実に進めば、どんな人でもね、来れますのでね、ぜひ小瀬沼方面へもね、遊びにいらしてください。三平峠から小瀬沼への下り道、落とし物がありました。小瀬沼山荘へ預けておきますので、もしこの動画を本人がご覧になった場合は、小瀬沼山荘へご連絡ください。いやー、着きました。あー、着きましたよ。アトアです。着きました。